Thank you.
ありがとうございました。
決定された今日だって昨日と同じように何も変わらない日常が続いていました。おそらくこの法律が可決される4月末もいつもと同じように暑い穏やかな日常の延長線の上にあると思います。でも戦争はある日突然平和だった日があるとして戦争になるんではなくってじわじわ普通に生活していたら気づかないほど少しずつ始まっているのです。今もうすでに戦争に向かうそのじわりじわりの中に私たちがいます。この安保法制は積極的平和主義という表現のもとを伝えましたが平和という言葉とは真逆の内容を含んでいるし、いつ誰がいつどこでどれくらい戦争をするのかという簡単基準が曖昧で歯止めがたくさんかけられているように見えますが実は穴だらけです。例えば武力行使の条件として本日に2体が設けられていますが政府は本日に2体の具体的な説明はしていません。他にも他国軍の後方支援ができる条件として重要影響部隊であることが条件と定められていますがどのようなケースが具体的に重要影響部隊であるのかということは具体的な例は政権は一切示していません。国会の承認は自己承認で OK であったりあくまで原則であったり結局いつどこで誰がいつどこでどれくらい武力行使するのかを決められるのは実際は政権の判断によるところが大きいのですごくややこしい法律的事態とか重要影響事態とかとってもややこしくってしかもややこしいちょっとずつ内容が違う法律が11個もある。この11個もあるややこしい法律を政権は今たった2つにまとめてしまってたった80時間の審議で通してしまおうとしています。もっと時間をかけて一つ一つ議論を尽くして決めるべきではないでしょうか。私含めの後方支援と言っていますが日本からしたら後方支援は戦争に参加していないことにはなりますが相手から見たら敵に見た戦争の参加であり、まあ、敵となってしまいます。戦争に行くのは自分じゃないし戦争が起こるのも自分じゃないから多分自分には関係ないだろうと思う人が多いと思います。でも日本が加勢する戦争の相手国からしたら日本人はみんな敵です。みんな狙われてもおかしくないんです。日本の中にいて無関係でさえいれば絶対安心だなんてことはもうないです。みんなこの法案に実は関係してるんです。私は今まで戦争に対して受け止めない、私は今まで政治に対して意見を言うことに消極的でした。自分が何を言っても意味ないと思ってました。こういうふうに意見を言うことって偏ってるんだと思ってました。でも日本を戦争の一歩手前まで持ってきてしまったのは紛れもなく私のこういうための感覚であり不安心であり諦めでした。戦争立法といわれる安保法制や特に議論もされないし法案の推進を支えているのは紛れもなく国民の声を上げてもいないよという諦めで自分には関係ないし不安心でした。客観的とか中立とかそういう聞こえのいい言葉で何も主張しないのはもうやめます。何かあってから反対したいんだ遅いんです。これ以上人を殺して誰が幸せになるんでしょうか。この法律でこの安保法制を可決して幸せになるのは私たち若いじゃないですか。それとも皆さん大人ですか。この法律で幸せになるのは日本が参加する戦争の下で暮らす人々ですか。この法案は誰も幸せにしません。日本を世界を平和になんて絶対しません。この国は第二次世界大戦から一体何を学んだというんでしょうか。私が学校で学んできたものは安保法制のような法律を作るものとは違います。絶対戦争反対こんな言葉を自分の口から実感を伴って言う日が来るとは思っていませんでした。これ以上私たちの未来をめちゃくちゃにしないでほしいです。私は安保法制に反対します。
を認めるということで、韓国憲法第9条では日本国民は正義と秩序を一条とする国際平和を堅持し、国権の発動たる戦闘と武力による威嚇または武力の行使は国際憲法を解決する手段としては永久にそれを放棄する憲法の目的を達するため、一回数分その他の権力はこれを保持しない、国の不公正権はこれを認めない、そうなってあります。この国の最高法治である日本国憲法に違反しています。少し憲法を読んでみただけの大学生の私にも分かることです。そして憲法第98条にはこの国は この憲法は国の最高法治であって、その条件に反する法律は法律を有しないと書かれています。つまりこの国の最高法治である憲法によると、今日の閣議決定は無効であるはずです。彼らは本来憲法を遵守し、憲法の理念に従って国を治めなければならない立場でありながら、憲法を無視することをやめません。私が言いたいのは憲法を守れっていうことなんですよ。彼らは70年前に捨て去った武力という様子で時代遅れな方法を再び際立てて、過去の過ちを変えられずに時代に逆行した政治を行っています。しかし日本国憲法の崇高な理念を私は捨てることができません。私たちは対話と協調に基づく平和的な外交安全保障政策を求めます。私が払った税金を安全と平和の場のもとに武力行使のために使われるのだけはごめんです。私は人殺しになりたくありません。死なないうちにどこかの国の誰かの国の加害者になりたくありません。日本の安全のためだという理論に騙されてテロの脅威に怯えたくもありません。仮想敵国を作り武力で対抗するよりも敵を作らない努力をすることを求めます。他国ばかりを問題とするのではなく、まず自分の国最後まで犯してきた過ちと誠実に向き合うことを求めます。よくわからない正義のために戦う勇気よりも戦わない勇気を持つことを求めます。積極的平和主義という言葉の裏に隠されたものをリアルに想像しなければいけないと思います。武力を用いるということはそこに人の血が流れるということです。私はもう争いはごめんです。70年前日本はあそこまでぐちゃぐちゃになりました。武力で平和が崩れました。日本国憲法の理念は普遍的なものです。いつまでも変わることのない人類共通の崇高な理念だと思っています。変えるべきは憲法の解釈ではなく現政権だと思います。私は今日の安全保障法制の閣議決定に反対します。
の小説が嫌です。自分の戦争も戦争に行かなくても自分自身のこの今立っている土地、海外からたくさんの兵士が来てこの土地を荒らされて、自分自身だって安全な場所にいられないと思うんです。そんなところに大阪なんてほしくないです。日本もなんてほしくないです。本当に私は無知なんですけれども、そんな私でも小学4年生の時に『裸足の弦』を見ました。小学校で習ったことは今でもちゃんと覚えています。私の歴史の先生はこの第二次世界大戦が絶対起こらないようにと私に教育したと思います。私の同級生もそうだと思います。それなのになぜこの教科書とかを作った日本政府が戦争しようという法律に変えていくんでしょうか。私はすごい疑問です。こんな無知な私でも反対と思っているんです。ちょっと勉強したら私もなんでってすごい思います。私はこの法案に反対してます。皆さんこんばんは。僕は大阪の大学に通う大学生です。今日、安倍首相が閣議決定するということで見ても立つと見られなくてここで立って話します。少しいいから聞いてください。僕は、こんなに政権に対して、危機感を覚えたことは今までありませんでした。十分に議論もされず国民を無視し強行する、もしかしたら僕らの世代で戦争が始まるのかもしれない、本気で怖いと思っています。今まで戦争という言葉がここまでリアルになったことはありませんでした。今まで平和という言葉がこんなに大切なものだと思ったことはありませんでした。小学校から授業で戦争はいけないと言われ、おばあちゃんから戦場は絶対に行けないと断ってしまったのだ。僕は今のこの平和な日本が好きです。だからこそ日本は誰も殺してほしくないし誰も殺してほしくないと思っています。誰かの犠牲の上に立つ平和なんてありえないと思います。だからこそこの閣議決定はおかしいと思います。今大阪市でも不登校の問題で橋本さんが説明の中で8割の人がわからないと言っている、それでもいいんですと言いました。その大阪市の開催も閣議決定も全部僕たちの問題です。でも僕たちの声を聞いてくれません。僕たちの声を聞かない政治家はいりません。だから皆さんにも今起こっていることを知って一緒に考えてほしいと思います。今声を上げないと僕は絶対に後悔すると思っています。自分の子供や孫の世代でどうしてあの時声を上げてくれなかったのかと言われたくありません。今まで大人たちが必死に守ってきた平和、それを僕は継承したいと思っています。以上で僕のスピーチを終わります。ありがとうございました。あ、こんにちは。大阪駅に来ている皆さん、こんにちは。皆さん、今ちょうど帰り時とかこれからどっか遊びに行くとか飲みに行くとかいう人がいると思うんですけど、ちょっとの間に聞いてほしいです。本当にちょっとの間でいいです。今日何が起こったか知ってますか、皆さん。
今日安倍内閣が集団的自衛権の行使容認を含む安保法制っていうのを内閣で承認したんですよ。まだ決定じゃないですけど、ほぼほぼもうこれは国会で通るんじゃないかって言われてる法律です。で、本当にちょっとの間でいいんで聞いてください。皆さんこれよくわかんないと思うんですよ。僕もよくわかんないんです。あまりにもたくさんの問題がありすぎて、僕どうしたらいいかわかんないんですよね。で、勉強してもすぐ新しいことが出てきて、何が間違ってるのかわかんない。で、もちろんおかしいと思うんですよ。おかしいと思うんですけど、何が一番おかしいかって、これやり方がおかしいでしょって思うんですよ。国民舐められてるでしょって思うんですよ。皆さん思いませんか？なんかよくわかんない言葉使って、勝手にどんどん進められて、僕たちの国でしょ、ここ。日本って俺らの国だと思うんですよ、僕。で、そんな国民を無視して通すやり方ってありえないと思うんですよね。本当にこの国が民主主義国家なら、僕たちにちゃんと説明をしてから通していくべきだと思うんですよ。しかも命がかかってるんですよ、俺らも。今から子供ができたりとか、僕まだ22なんですけど、23か、23なんですけど、これから多分こういう法律って直に関わってくると思うんですよ。今まで徴兵制とかないとか言ってますけど、経済的徴兵制って僕あると思うんですよね。経済的徴兵制だって貧困者がどんどん戦争に行かなきゃいけない。アメリカが今そうなってますよね、実際。お金のない高校、公立高校に軍の人が来て、そういう風にしてどんどん軍に雇っていく。で、子供は選択肢がないから軍に行くしかないですよね。僕らはそうなっていくと思うんですよ、今後どんどん。全員兵隊に行かなくても、自衛隊にお金のない人がどんどん行っていかなきゃいけない。で、僕が今度家族を作るときとか、そういうことが不安でしょうがないんですよ。で、集団的自衛権っていうのも、実際戦闘には参加しない集団的自衛権じゃないや。後方支援っていうのも実際戦闘には参加しないって言ってるんですよ。でも、あれは本当に素人みたいな意見で、後方支援をするってことはほとんど攻撃されるっていうことなんで、報復攻撃を受けるリスクが高まるっていうことなんですよ。で、今まで日本はこういう法律がなくても安全を守れてたんですよ。で、今日谷崎さんが、冷戦後世界は変わってるっていうふうに言ってたんですよ。それに合ったやり方を選んでいかなきゃいけないっていうふうに言ってたんですよ。でも、本当に変わった世界についていけない、いけてないのはあいつらだと思う。冷戦後世界が変わってどういうことが求められているかっていうと、緊張関係をいかに減らしていくか、戦争をどう予防していくかっていうことが求められてます。で、日本はその先頭に立っていくべき存在なんです。広島長崎に原爆が落とされました。8月15日に僕らは負けたんです。でもそこからどうやって世界をまたリードしていって自分たちを守るかっていうことを考えてきた点では、この日本っていうのは最先端を行ってるんです。世界の中で一番最先端です。そんな立場を放棄して集団的自衛権の行使を容認するなんて僕は許せません。で、僕らが今何をすべきかっていうと、最後のところは国民にかかってるんですよ。国民がこの法律をどう理解するか、憲法にこれが合ってるかどうかっていうのは僕らの判断によって変わってくるんです。これは本当にありえない法律なんだって脳を突きつけることによってまだ間に合うと思うんですよ。まだ間に合います。法律が通ってからでも裁判を中止していったりだとか、選挙に参加すること、あと憲法改正っていうのがあると思うんですけど、そこに脳の意思を突き示すことによってまだ僕は間に合うと思うんです。だから、皆さん今日ここで、今日日本で何が起こったかっていうのを覚えてて、俺はまだできることがあるんだっていうことを覚えていって帰ってくれると本当に嬉しいです。ありがとうございました。あ、感覚のものいたるです。僕らは今、今日安倍政権が内閣で閣議決定をした安保法制の関連法案に反対して臨時をしています。安倍首相は去年集団的自衛権を閣議決定したときに、集団的自衛権が行使できるようになることで日本が再び戦争をするような国になることは絶対にないと言いましたが、これは本当でしょうか。原発の時も、原発は絶対に事故が起きないという
安全神話という神話という言葉がつけられるほど疑わしいものが今まで平然と動き、そしてその言葉の通り2009年の3月11日取り返しのつかない大事故が起きました。その時に大人は何と言ったでしょうか。事故は想定外であったと言いました。大惨事が起きた時にそれを予想できなかったからといって、いや本当は予想できてたと思うんですけども、想定外という一言で数多くの人の人生がめちゃくちゃにされて、損した人たちは今もその人生を歩み続けています。その失敗をまた日本は起こすのでしょうか。集団的自衛権行使できるようになって、今日の安保法制関連法案決議されて国会で審議されて通ってどんどん実行に移されていって、もし日本が今度戦争するとなったときに、また想定外という言葉を使って大人は責任逃れを確実にします。戦争が起こってしまったらそれは仕方がない、戦争をしなければ日本を守れないという危機意識を煽る人たちが必ず出てきます。だから今のうちに、みんなが理性を保っているうちに、戦争につながるような法律は私たちの力で止めていかなければなりません。実際にことが起こってから想定外という言葉で責任逃れをする失敗は一度と繰り返してはいけません。それを私たちは 3.11 の事故を通して学んだのではないでしょうか。しかし去年の衆議院選挙や統一地方選挙においても、選挙権を持っている人たちは自ら政治に関わる機会を放棄し、政治は難しいから安保法制をわからんということで考えることを放棄してしまっているように思えます。しかしそれでは安倍首相が率いる自民党政権は大喜びで、戦争するためにやりたい放題できます。それを止めるためにも僕たちがしっかり監視をして、戦争を止めるための歯止めになっていかなければなりません。今から反対の声を大きくすれば間に合うと思います。明日国会に安保法制の関連法案が提出されて、国民が何にも声を上げへん、みんな頑張りしてるってなったら、もう安倍は大喜びです。それでは日本がどんどん戦争する国に近づいていってしまいます。今日の閣議決定、明日の安保法制の関連法案の国会への提出に対して、私たちが大きな声を上げて、それはやめてくれと、せめて内容が分かるまで説明してくれと、誠意ある態度を取ってくれと、俺らの命に関わることやと説明を必死に求めれば、安倍も好き勝手できることはやりにくくなります。そのためにも皆さんがそれぞれの場でできることを少しずつでもいいので始めていってほしいと思います。わからんのならわからんでいいと思います。わからんなら説明してくれという、それも一つの方法であると思います。わからんまんまに一人で戦争してしまいましたでは話になりません。分からずなら説明を求める声を上げていきましょう。以上です。ありがとうございました。マミちゃん、え、言ったよね、一回。あんた、え、大阪をご通行の皆さん、私は立命館大学の2大生の大田森と申します。21歳で、まだ選挙には2回しか行ったことがありません。皆さん今日が何の日かご存知でしょうか。今日政府は安保法制という戦争を可能にする法案を含む決定をしました。政治のことがわからへんってみんな思ってるかもしれませんが、若者が今ここで声を上げている声を聞いてください。私たちの声を聞いてください。この法案がどの
か。安保法廷という名前ですが、これは戦争を可能にする法案です。自分たちが戦争に行かないから良いのではなく、自分の国が他国で人を殺すということは、私たちが加害者になるということです。私は誰も殺したくありません。関西学院から来ました大野と言います。皆さんお帰りのところだと思うんですけど、僕らが何を伝えたいかっていうのを少し聞いてほしいです。僕らは今日集団的自衛権を含む安保法制に反対するためにここに来ました。なんでこの場所で安保法制に反対する必要があるのかっていうことを皆さん思うかもしれません。言いたいことがあるなら政治家に言いよって思うかもしれません。でも僕らはここでやることに本当に意味を感じているんです。僕は大阪市の運動っていうのをすごく尊敬してます。今、都構想の問題があると思うんですよ。都構想の問題があると思うんですけど、大阪市の何がすごかったかっていうと、民衆の力で、政党を動かしたっていうのが一番すごいと思うんですよ。もともと共産党と自民党っていうのは敵対していた勢力ですよね。それを民衆の力で、これは自民党が大阪都構想に反対しないとやばいんじゃないかっていうことで、自民党も反対に回ったんですよ。これはまさに大阪市の人たちの本当の民主の力だと思うんですよ。まだ民主主義って生きてんだなって僕ここに来て初めて思いました。まあ、沖縄でも見たようなものを見たんですけど、大阪にも生きてるんだなって思ったんですよ。で、今僕らが何すべきかって、次この問題があるんですよ。集団的自衛権の問題。で、一部の政治家だけで今進められているように見えるけど、本当は最後の砦は僕らにあるんですよ。僕らが最後の砦になってこれを止めることができると僕は思うんですよ。憲法に違反するような形で今どんどん通ってるんですけど、その最後の判断のところは僕らにあるんですよ。だから、諦めないでこれからもどんどん反対の声を上げることによって僕まだこれ止めれると思うんですよ。だっておかしいでしょ。なんで人の国のために俺らが戦わなきゃいけないんだって。アメリカは俺らのために戦ってくれるなんて言ってないんですよ。一言も地を置いてるだけなんですよ。なのに我らは中東とか意味わかんないところに行って、もしかしたら戦わなきゃいけないっておかしいでしょって思うんですよ。中国脅威論があるって言ってるんですけど、集団的自衛権と中国脅威論って全然関係ないんですよ。中国脅威論に対しては個別的自衛権って全然足りるんですよ。なんでわざわざ集団的自衛権しなきゃいけないかって、アメリカに媚び売るためでしょって思うんですよ。で、やっぱり最後のところは僕らにあるんですよ。僕らが盾になって戦っていかなきゃいけないんですよ。最後の最後まで、これから憲法改正の国民投票があると思います。そこで脳の意思を示すことによって、まだ僕は守れると思うんですよ。だから、それを覚えて帰ってくれると本当に嬉しいです。思う家族がいて、友達がいるんです。もしかしたらその人は
アート法制止めるのは自分のため、友達のため、家族のため、みんなのためです。安倍さんが安倍政権の自民党と維新の会との連携、これが現実になったら国会で自民党と維新の数合わせて潔く3分の2を占めて、議論の余地もなく安保法制が賛成多数で可決されてしまいます。そしたらあっという間に戦争です。絶対これはやめてもらわなあかん。だから今できることは維新の会を弱らせること。橋本さんは大阪都構想がかなわなかったら維新をやめるって言ってます。ぜひそしたら安倍さんの政策も思い通りにならなくなる。3日後の大阪都構想の住民投票、かなり大事です。ここで大阪都構想が始まってしまうと大阪は元に戻らへんし、日本は戦争に向かうし、何と言うことはありません。今私たちにできることは大阪都構想を捨てないこと。大阪都構想反対、安保法制反対、私たちは戦争と安保法制に反対します。
1990年の PKO、PKO、PKO の発見のために決められた法律、これは80時間以上審議されてられました。威力特措法、これは40時間以上審議されて決められました。今、目の前にある安保法制、11個も法律あるのに、これはたった80時間で決められようとしています。これだけでもおかしいです。また、戦争立法だというと、いや、戦争はない、祖国への後方支援だから戦争ではないというふうに言う人がいますが、日本からしたら後方支援で戦争じゃないかもしれないですけど、相手の国からしたら、あ、日本は立派な敵国です。日本は戦争に行くのは自分じゃない、戦争になるのも遠い外国のことだと思う人がいるかもしれません。でも、相手の国からしたら、日本人はみんな敵国になってしまいます。みんな、いじめられても、日本人だからということで、いじめられてもおかしくないようになります。日本の中にいて、自分は安保法制に無関心で、無関係でさえいれば、絶対安心なんだ、戦争には巻き込まれないんだ、なんてことは絶対にありません。みんな、この法律に反対しています。私は今まで戦争に来た、私は今まで政治に対して意見を言うことに消極的でした。自分が何を言っても意味ないというふうに思ってたし、こういうふうに意見を述べることは全然全体に言えてなくて、個人的にとっても悪い、そんなふうに思ってました。でも日本を戦争の一歩手前まで持ってきてしまったのは、紛れもなく私のこういう無関心な感覚や冷た感覚、諦めでした。戦争立法と言われるような安保法制の国議論もしないで決めてしまうという政権を支えているのは、紛れもなく国民の声を上げても意味ないやろという諦め、自分には関係ないという無関心だと思います。この名を通して一体誰が幸せになるんでしょうか。安保法制を通して幸せになるのは私たち若い人ですか。安保法制で幸せになるのは日本に住んでいる皆さんですか。この法律で幸せになるのは日本が参加する戦争のもとに暮らしている外国の人々ですか。この法案は誰も幸せになりません。日本を世界を平和にするなんて嘘です。この国は70年前の第二次世界大戦から一体何を学んだんでしょうか。私はこの年で23歳で路上で戦争反対という言葉をこんな実感を持って口にする日が来るとは思っていませんでした。これ以上私たちの日本の未来をめちゃくちゃにしたくないです。だから私は安保法制に反対します。皆さん、こんばんは。僕たち大学生です。反対の大学生です。今僕たち何してるかっていうと、今日安倍政権が閣議決定した安保法制に反対してスピーチしてます。で、この安保法制っていうのは何歩譲ってみても確実に日本が戦争に近づく法案だと僕たちは考えています。事実は絶対そうなんですけど、で、どういうところが問題かっていうと、例えば存立危機事態の新設というものがあります。これは、存立危機事態の新設というのは何を存立危機事態とするかというのを具体的に規定することなく、いくらでも解釈で、拡大解釈できてしまうと。いくらでも存立危機事態を拡大して解釈できてしまう、そういう考え方です。そういう考え方を安保法制に新設して、集団的自衛権、個別的自衛権の行使をより容易にしようとしています。で、こんな難しいこと知らなくたって、ちょっと勉強すれば、これ、日本が戦争に近づく法案だっていうことはすぐ分かるんですよ。新聞ちょっと読めばすぐ分かることなんですよ。
で、僕たちが反対しているのはいろんな理由あるんだけれども、すごいシンプルに言うと、戦争したくないってことなんですよ。そうでしょう。戦争反対するなんて当たり前なんですよ。なんで戦争すんなって、こんな当たり前のことを首相に僕ら大学生がなんで言わなきゃいけないんだって、こんな世界なんですよ今。みんなもそれは戦争反対でしょって、そんな当たり前でしょって思うでしょ。国民の声を聞けって、政治家は国民の声を聞けっていうことなんて当たり前でしょ。そんな当たり前のことばっかり言わせんなって話なんですよ。そういう政治を今安倍政権はしているわけですよ。だから僕たちは今日ここで安倍政権が行った安保法制の閣議決定に反対して声を上げています。この社会は安倍さんのものじゃありません。この社会は一部の政治家のものじゃありません。この社会は僕たち一人一人のものであり、僕たちの平和を守るのは僕たち一人一人なんです。そう思って今日は僕たちはここで声を上げています。安倍政権の行った安保法制の閣議決定に反対して声を上げています。首都圏だけじゃなくて関西や全国でこういう運動を起こしていかないといけないと思っています。さっきも言いましたけど、考えなんでこういうことをしているかっていうのはすごいシンプルで、単純に戦争したくないっていうことなんですよ。で、今安倍政権がやろうとしていることは戦争に近づくことなんですよ。だから僕たちは戦争に反対してここに立っているわけですよ。何も言うことないです。そろそろ終わります。なので、今日ここで僕はしっかりと自分の意思を表明します。僕は今日安倍政権が行った安保法制の閣議決定に反対。集団的自衛権はいらない。安保法制絶対反対。戦争反対。愛する憲法優勢守れ憲法。愛する国民優勢なめんな国民。集団的自衛権はいらない。安保法制絶対反対。安保法制絶対反対。戦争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 反
やめろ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 やめ集団的自衛権はいらない集団的自衛権はいらない集団的自衛権はいらない戦争反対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 憲法守れ憲法守れ集団的自衛権はいらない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 戦争反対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 集団的自衛権はいらない国民なめんな国民なめんな国民なめんな憲法を守れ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 集団的自衛権はいらない集団的自衛権はいらない梅田をご通行中の皆さん、僕たちは今日安倍政権が行った安保法制を閣議決定に反対します。反対します。最後に一人ちょっとスピーチさせてくださいっていう人がいるんで皆さん、戦争という言葉を聞いてどんなことが思い浮かびますか？私は映画とかドラマとか本で読んだこと、あるいは戦争経験者の人から聞いた話しか思い浮かびません。私たちが生まれた時から日本は日本国憲法によって戦争をしない国とされていました。なので私たちは戦争を知りません。でも今安倍政権によって戦争が行われる国になろうとしています。そんな時に黙っていていいでしょうか？国が戦争をできるようになって一番被害を受けるのは私たち一般市民です。私たちは自分で自分たちの命を守らなければいけません。安倍政権は私たちの声を聞いてください。そして私たちが声を上げましょう。絶対に戦争なんか嫌や。ほんで今都構想、大阪都構想の問題が大阪では話題になっていますが、大阪都構想は戦争に実はつながる問題でもあるんです。橋本市長は憲法を変えることは絶対必要だ、そのためにできることは何でもすると言いました。この言葉がどんなに恐ろしいことか皆さん分かりますか？戦争を変えて、憲法を変えて、日本が戦争にできる国になるということは、私たちが誰かを殺す手になって、また私たちが殺される可能性もあるんです。このことをまず止めるために、私たち大阪市民は都構想にまず反対しましょう。そして安保法制に反対、絶対に戦争だって嫌だという声を上げていきましょう。声を上げないと何も始まりません。絶対に絶対に投票に行ってください。私たちの権利をちゃんと無駄にしないで、安倍政権に橋本市長に私たちの声を届けましょう。
そろ終わりたいと思いますが、僕たちは安倍政権の安全保障関連法案に反対して6月21日に京都でデモを行います。サウンドデモです。音楽かけてノリノリでやろうと思ってるんで、もしよければ、一緒に反対の声を上げてください。よろしくお願いします。ありがとうございました。6月21日京都でデモします。安全保障関連法案に反対して京都で6月21日にデモするんで、よかったら一緒に声を上げてください。お願いします。ありがとうございます。中心層は、まあ、ずっと配信してたんですけども、はい、ありがとうございます。100人ぐらい見てくれてるんですけど、ですか、いえ、まだ配信中、今130、延べ130人、ありがとうございます。これアーカイブに残してネットに上げても大丈夫です。アーカイブに残して、めっちゃ映ってますけど、顔を出して大丈夫ですか。まあ、生で配信してから今更なんやねんって感じですけど、私めっちゃ見たかったんですけど、いや、すごい僕上で聞いてたんですけど、よかったです。ツイッター見て、でも何本も一緒にジャンプしてたんで、じゃあ、とりあえずちょっと見てもらって、かっこいいということで、大丈夫です。これは、やっぱ特に、まあ、俺今年就活やねん。わやっと。資料とかやりとり、資料っていうかデータとかデザインとかで共有しながら、ネットで何人ぐらい今何人とか入ってるんじゃないですか。かっこいいな、登録一度クラス、まあ、経済お疲れ様です。URL を振っときますね。どこでやってるか。あ、わかりました。ありがとうございます。もし、例えば公開やめてくれとか、なんか、まあ、顔映ってるとか、なんか気にするとかいたら、まあ、でも、まあ、こんだけ公の前で、そうですね、割とそれ覚悟で見た名前とかもわかんない、そうは大丈夫だと思って、まあ一応デリケートな問題もあるんですけど、はい、なるほど、分かってない。なんで、
たらカウンターにテンションって形で言われるかどうか、はい、はい、アカウント名トランドマーク、あ、はい、わかりました。あれ見たことあるかもしれない。リツイートとかされてる。まあなんか気まぐれで。お疲れ様でした。ありがとうございます。若い人たちがやってくれることが我々も励みになると思って、はい、頑張ってください。あの世の中冷たいんでこんな感じでめげないで頑張ってください。でも。いやもう本当なんか一人一人って感じで、いっぺんに100人でやったらないんで、隣の人から、自分の家族からみたいな感じだと思います。はいはい、ありがとうございます。お疲れ様でした。お疲れ様でした。じゃあ後でアーカイブ残ってるんで、公開しておきます。お疲れ様です。ありがとうございました、まだなんか残ってる、何人ぐらいかな、学生15人ぐらいですかね、集まってきてましたね。なかなか、カンパはいるのかな、カンパ俺欲しいなっていうぐらいですけど、まあ、まだ残ってますけどね。パトカーですね。そんな感じでございます。いえ、ありがとうございました、いろいろ、皆さん。そうね、そういう粋なおじさんにならないとね。おっちゃんだろうね。無理ですね、はい、すいません、頑張ります、若い人と一緒に頑張ります。芸のないとこ、違う、芸のないとこは労働力へっていう、鑑定前の方はまだやってるんですかね、どんな感じなんでしょうか。阪神百貨店も工事してます。それさっきそのね、あんまりでもね、明らかなって感じでは近くにはいなかったですね。ちょっと変な目つきの人はちょっといましたけど、うん、官邸前、官邸前、官邸前ですよね、今日はやってるのね、東京は。まだやってるんですか、官邸前の方は。さっきのんちゃんが誰かがどんどん人が集まってるって書き込んでくれてましたけど、まあ8時回ってるもんね。
まあまあ、あのねえ、まあ、ガンデマに行けないならせめてもっていう感じはすごいわかりますよね。ああ、阪神赤でまだ空いてるんだ。なんかお腹空きましたね。お腹空いたな。あー、なんかケーキさん、なんか議員会館に向かうとか言ってたから3点前行ってるんだ。皆さんお疲れ様です、ね、大阪はもう本当に日曜日の住民投票もあるし、そのなんか混乱でどっちが大切なのか分かんないぐらいの混乱ぶりですけど、個人的には昨日期日前投票を終わらせてきました、人多かったですよ期日前投票、係の人にもちょっと喋って聞いてたんですけど、いつもよりやっぱ多いって言ってましたね。感じ、自分が行った感じだといつもの、選挙とかに比べるの3倍ぐらい人がいましたね。お、官邸前 7キャス、すごいね。まあそれはそうだよね、今日やんないとね、今日は明日やっていかないと、多いね。なんかマルチも組んでもらっても、あれマルチ、ちなみに今大阪って誰が他やってたんですか。失敗したことの申告ですね。そうですか、まあいいんじゃないでしょうか。今日はこっちはまあね、あの今日はやっぱり東京が主ですから、ただちょっとまあバカい連中があんな風にやるっていうんでちょっと見に来ました。見たこともない若い人たちでしたね。未成年もいるとか言ってましたね。20歳前後、びっくりしますよね。ああそうです、まあそうでしょうね、誰もいなかったもんな。もう、まあ、あのさっきのグループが一体何のグループかもよく分かってないんですけどね。実はなんかサポートしてる人たちもいないんですかね。都構想のはどっかで都構想のはあったけどな、リフレインしてますね。都構想っていうのがすごい強調されてる文章ですね。めまい。なんでそのめまいっていう自己申告が。タイムラインでめまいって書く人も珍しいですよね。めまい。コインをすごくたくさんいただいたんで、頭痛。でもね、もう都構想っていう言葉は本当やめた方がいいかもしれないですね。もうずっともう文字にするときは使わないようにしてるんですけど、住民投票ね、大阪市解体に置く。
めまい頭痛ってくるとでも耳鳴りって感じですね。そうそう、吐き気か吐き気そうそう、大阪市解体における住民投票ですよね。それで多分全然受けるイメージ違いますよね。信号という概念を知らない。どちらかというとゴミ。仲間同士。いや、若い人たちやっぱノリが若いね。それでそうそう、コインをいっぱいもらってなんか60分ちょいぐらいで終わっちゃったんで、あれもったいないんで歩いて帰ってる途中です。電車に乗るのをやめました。一息だしね。見張りいるのかな、見張り。なんかね、泣きそうになってる人とかね、子とかいましたね。失礼しました。お肉食べたいですね。お肉食べたい、お肉食べたいですね。俺一人で食ったらバカかな。肉食べたい。できたら生肉が食いて、レバ刺し食いて、レバ刺し、レバ刺し食いたいね。どこ行ったのかね、レバ刺し。桜橋ボールですね、ボーリング場ですね。そうですね、腹立たしさをこう紛らわすためにいっぱい食べちゃうっていうのはね、よくあることですからね。結構後で後悔しますから、ね、気をつけましょう。そうそう、工作員とシャーマネが決闘したって言われてるガチで決闘したって言われてる桜橋ボールです。誰にも声をかけずに決闘したって噂はありますけど、ゴールデンボンバー、ゴールデンボンバー何でしょう。ゴールデンボンバーって何かありましたか今。なんか目に入ったのかな。よくわからないです。
こ。どうですかお姉さま方、ボーリングのドラマでゴールデンボンバーってあったんですか。僕あんまりテレビのことよく知らないっていうか、そんなに見てないんですよね、子供の頃から。どなたかご回答いただける方がいればお願いします。金城武史と黒木と見てくれたらそんな前じゃないですねそんな最近でもないけどそんな前でもないって感じですよね。2000年前後ですか。10年ぐらい前ですね、きっとね、そのメンツだと。あ、なんか雨降ってきたのかな。明日、明後日は大阪雨ですかね。選挙に影響が出るのかなという感じですけど。中山律子のことですか、律子さんは。これまた古い。雨降ってきた、本当に。この中途半端なところで雨が降ってきましたね。もう歩くしかないっていう、この距離で。まあ工作にはね、テレビのことよりね、謀略とかね、そういうのが詳しいから。せいぜいスパイ大作戦とか、007とか、特捜最前線とか。暴力反対。マジ雨降ってきましたよこれ。将軍塚のあれですよ、でも精鋭員かなんかがなんか垂れたのかなんか知らないけど、なんかすごい綺麗になってるんでしょ今。あんな山の中を。ググりましたか、もしかして。お疲れ様です。2002年4月から日テレでゴールデンボール、あ、ゴールデンボールね、はい、って言われても分かんないんだけど、すごいな、ボーリングをテーマにしたドラマが2000年代にあったのがすごいですね。雨降ってきたよ。一回切ったらよかったね、そういえば。なんか俺、さっきの学生さんたちに、アーカイブ残しちゃうから見てねとかいう感じで言っちゃったけど、これ、だらだらこんなの見ても、なんじゃこれと思うだけですよね、彼らはね。最後、20分は見ないでねって感じですね。
すごい DVD が回ってきましたね。もう遅いですね。ダメな大人だってバレちゃいますね、これじゃ。ダメじゃない大人だって。あ、でもあと2分ですね。もちろんこの枠で終わりますからね、皆さん。あの学生さんたち今ね、この犬のアイコンの人ね、工作員ですよ。ネットの工作員じゃないですよ。国際的に本当の工作員ですよ。覚えておきましょうね。スマホで歩いてると危険ですね。やめへんで。金城武氏がなかなかあれですね。インターナショナルっていうか、アジアンなこうワールドワイドな話ですね。まあそんなわけで、あともう30秒もないですね。とにかくもう日本は大変なことになってきてますけど、諦めないで頑張っていきましょう。はい、じゃあここら辺で終わります。ありがとうございました。では。